私はそれからずっと証拠当番でね、ついてたから、うん、忘れられない人です。あの植松仁作さんっていう大尉でしたね、当時は。植松さんは3年前に亡くなられたんですよ。ああ、ええ、大阪で。あれ、そうでしたか。そうです、平成18年ですから、3年前です。植松さん亡くなったか。うん、植松さん亡くなっちゃったんです。あの時に峯岸さんたちも結構お世話になってますよね、植松さんには。植松大尉にはお世話になったか覚えてません。忘れません。大尉が知らせてくれるんだけどね、証拠のなくなった。あ、そうですか。植松さん亡くなったことなくなったんですよ。忘れたのかもしれない。聞いてないです。バボにいた時にもやはり戦友とか周りの兵隊たちはたくさん死んでった人多いんですか。ああ、もう入ってきた時は。あ、そう。もう入ってきてるほど。今日もあいつが死んだか。明日あいつが死んだか。そんな調子。バボではどこに埋めたんですか、そういう遺体を。バボはね、一番親しい人間、ちょっと思い出しないです。嫌なことを忘れることにしてまあそうですよね。で、それバボの次は峯岸さんはコカスに移りましたね。で、そのコカスでは、で、まあ、元気になってきて、ウバダリって覚えてますか、まだ。ウバダリ。ウバダリは、ええ、私が生還する最後の地です。はい、セレベスに渡る手前にいたところですよね。そのウバダリというのはコカスの港からは結構遠いんですか。ウバダリ、なんか山の奥の方で。ウバダリはね、ええ、こうか、座ってもいい。あのコカスから何でも川を登っていく、なんか川っていうか湾、海の湾を登っていって、だんだん川になって入っていった奥の方って乳母谷でしょ。乳母谷、そうです。そうですか。最後の我が軍のよりどころだった。はいはい。今お聞きしてるのはコカスから乳母谷、最後にいらっしゃった。そこはこう近いのか。コカス、なんか海がとっても綺麗で、日本のあの松島のようなってみんな書いてますけども、こう海岸も綺麗で、で塩なんかもそこで作っていて、海軍とか。あ、峯岸さんもやられました。そこがコカスです。峯岸さんも塩作ったんですか。
それはあれですか、ドラム缶を半分に切ったみたいのに塩水入れてこう沸かすっていうか薪でやるんですか。前もですよ。そうですか。火をつかました。ああみんな炉に分けたもん。はいはいはい。あ、その塩ですね。うーん、でモグラに来たんですよ。じゃあ塩を作ってたのはコカスで、でもウバダリというところにもいましたよね。でウバダリには鈴木小隊長もいたんです。で峰岸さんが鶏を2羽持ってってお土産であげているんですよ。確かに食べられちゃった。食べられちゃった。私は2羽じゃない、実際4羽。あ、そうですか。それ連れてって焦がすから。だから褒められたんですよ。ええ、お前大したもんだって。ああ。生きた鶏持ってくるって。うん。大したもんだって。小隊長から褒められた。遠藤さんからですね。